Okay. I think I'm coming back up. Oh my god, everything is just freaking out over here right now. hello, hello? Yay! There's gonna be some system noises. Is that, like, seriously, everything is freaking out right now. I don't even know what just happened. Alright, that's that, that's that. Okay. Alright, let me get this back up. Let's see where my autosave is. Wow. Oh boy, this is exciting. They're not. I haven't planted the seeds yet. For some reason, Steam is not letting me do anything. Hold on. Steam apparently can't find the internet, and thus it's fucking with the cloud storage info, and I'm getting errors all over the place when trying to open Steam. Yay. So. How's Zero going? It was going. It was going until everything crashed. Like, everything crashed. Alright. Cool. I'm not getting cloud errors now. Since the recent sale, not a surprise. Alright, let's see this. All right, this looks like the latest of the... Cool. We're just going to plow through everything real fast to get caught back up to where we were. Praise the auto saves. Yeah, Ribos, give my love to Durante and crew. We just got our asses saved by auto saves. I think it is. Everything seems fine. I think everything just froze. Shikashi odoroita na, kono medama yaki. Hontou ni Kiya ga yaita no ka? It's like I usually get little freezes like that now and then. I can look up later and see what caused it. Praise Durante, loyal servant of Ideos. Kia's fault for making those eggs.
あまりに手際がいいんで思わず見惚れちゃったわ。This is a major East fan. いい感じ具合だな。ベーコンもカリカリで言うことなしだぜ。昨日のホワイトシチューを手伝ってくれた時もやはり料理の経験はかなりあるのではないかと。そうなのかな。なんか勝手に手が動いただけなんだけど。確かに料理は体で覚えるところがあるけど、それにしてもこの年でここまで上手なのもすごいな。ねえねえティオ、今日は大丈夫なの？ああ、見たところ顔色は悪くはないみたいだけど。あんまり無理はしないで休んだ方がいいんじゃねえか。いえ、昨日も早めに休ませてもらいましたし。うん。まあ急ぎの仕事もないし、少し様子を見た方が。あ、朝っぱらから珍しいな。フランさんかしら。はい、特務支援課ロイド・バニンクスで。ああ、なのはとっくに分かってるっつーの。今どこ、何してんのさ。ああ、夜中、おはよう。夜型の夜がこんな早くに起きてるなんて。知らないって何のことだ。大サービスでこのヨナ様が教えてやるよ。昨日の真夜中、いや日付は今日になるのか。ヘイユへの事務所が何者かに襲撃されたそうだぜ。なんだって。なんでもヘイユへの方は防戦一方だったみたいでさ、かなり被害も出たみたいだぜ。まあ襲ったのは間違いなくルガーチェの連中だろうけどな。そうだったのか。ありがとうヨナ、情報提供感謝するよ。今度何かで返せよな。ヨナからですか。ああ、どうやらとんでもないことが起きたみたいだ。本当なの。おいおい、マジかよ。真夜中とはいえ市街地でそんなことが。それが本当なら一家あたりがとっくに動いてるんだろうが、気になるんなら行ってこい。ただし飯を食ってからな。But only after you finish eating. Only after you finish eating. He's sounding like a dad there. はい、そうしてみます。Who watched Maria's version of The Godfather? ティオ、大丈夫か？ええ、問題ありません。朝食を済ませたら、こう。I watch those movies religiously. これは襲撃の後ですね。例の重機関銃が使われた後っぽいな。爆発物を使わないだけマシだったみてえだが。やあ、ロイドたちじゃないか。フランツ、状況はどうなってるんだ。さっき話を聞いて。俺にもわからないって。ただまあ昨日の真夜中にドンパチやらかしたみたいだな。今ダドリーさんたちが事情聴取をしてるぜ。やっぱり一家に先を越されていたみたいね。さすがのフットワークかと。俺たちもヘイユイから話を聞いておきたいんだけど、中に通してもらってもいいかな。まあ一般市民は通すなって言われただけだから。But they're not civilians. ダドリーさんには適当にごまかしておいてくれよな。ああ、助かるよ。
サオさん、今日のところはこれで失礼します。できればもう少し詳しい話を伺うことができればこれは失礼、何しろ深夜のことでしたからね。襲撃者が何者か。You remember Yotaka? どうして当社が狙われたのか。You remember how? 解決点がつかないのですよ。We were about Sao getting into the fray and we never see it. And then Azure happens, and then it happens again, and we're like, and look how long it took for us to actually see him fight. How long it took for us to see this. それにしては随分と手際よく防戦されたようですね。1階と2階はひどい状況でしたが。Too fucking long. Amen.重機関銃で武装した相手に一体どのように対処したのやら恐れ入ります。ただまあ結局襲撃者には逃げられてしまいましたからね。こちらは何人も病院を You haven't earned the right of it yet. I'm suddenly getting Yggdrasil flashbacks from Tales of Symphonia. You lack the right. お悔やみ申し上げます。失礼します。お前たち特務支援課。ああ、ロイドさん、それに支援課の皆さんですか。失礼します。お忙しいかとは思いますが、少々話を伺っても構いませんか。ええ、もちろん構いませんとも。それではダドリーさん、事情聴取お疲れ様でした。失礼する。奴の相手はお前たちに任せる。せいぜい情報を引き出してくればいい。はい。お久しぶりです、ね。Absolutely, Dr. P. それに皆さん、記念祭の最終日はなかなかのご活躍ぶりだったそうですね。委員からの情報ですか。俺たち特務支援課は通常の捜査体制から外れています。それを踏まえて率直な本音で話をさせてもらってもいいですか。ロイド、この人相手に腹の読み合いは、他にもいろいろ聞きたいこともあるし、今回は担当直入に行かせてもらおう。おいおい、ぶっちゃけたな、ロイドさん。たまに大胆ですよね。さすがはロイドさん、私が見込んだだけはありますね。いいでしょう。私も無意味なやり取りはあまり好きではありません。答えられる範囲であれば一通り答えさせていただきますよ。感謝します。お聞きしたいのは以下の3点についてです。昨晩の襲撃者ですが、Bullshit. You love the sound of your own voice. Yes.Yes, he does. 全く関係ない連中が襲ってきたという可能性は。まずその可能性を疑いますか。ラウ、答えてあげてください。は。襲撃者たちは覆面で正体を隠していましたが、間違いなくルバーチェの配下でしょう。武装が同じでしたし、何よりも。To be fair, ASMR is a thing. Wow, Dr. P. そういうものは簡単に偽装できるものではありません。なるほど。しかし、そうなると少々下せなくなってくるな。あんたら兵ゆえの構成員は相当な武術家揃いと聞いている。そっちの兄さんもかなりの腕みたいだしな。恐れ入ります。一方、ルバーチェの方は戦闘のプロではあるんだろうが、一人一人はあんたらほどじゃねえ。なのにどうしてここまで遅れを取っちまったのか。あのキリングベアのおっさんでも襲ってきたかよ。いや、かの営業本部長殿は参加していなかったようですね。彼の右腕を務める元良兵たちも参加はしていなかったようです。ルバーチェの中でも平均的な戦闘能力の者たちだけでしょう。だったらどうして。戦闘技術は並程度ですが、力とスピードが段違いでした。重機関銃を片手で軽々と振り回して、おかげでこちらの守りを崩され、2階まで制圧されてしまいました。そいつは
力とスピードだけでなくタフさも大したものでしたね。おかげで少々危険な技を使うことになってしまいました。危険な技？どうやらあなた自身もインドのに比べれば素人同然ではありますがね。 BZ 64 months of not seeing this guy punched in the face yet. wow, holy shit, 64 months, BZ. As always, thank you so much for that continued support. How are you doing tonight?率直にお聞きします。今回の事件を受けてどう対処されるおつもりですか？何を聞かれるか。Oh man, long day I assume. 我々がどういう存在であるかを考えれば尋ねるまでもないので。Thank you, appreciate just dropping in at least. It's like my days of worse. I'm still going to be in a high pace for workBut the worst of it has just ended today. I managed to only work from 9 to 5 for the first time in a couple of weeks. So that was... just goodness. I hope it all goes well for you too, BZ.何かおかしいことがありますか？本当に物は言いようですね。その妥当な方法の中に本社の援助を要請されるご予定は？You lie like the rug you're standing on. Hello, Rivas. Thank you for the follow. Welcome to the channel. ヘイユエ本体からの増援か。本当に率直な人だ。私にもメンツがあるのでね。今のところその予定はありません。もっとも状況次第では本社が無理やり介入してくる可能性もあるでしょうが。まあしばらくの間は直接介入は抑えられるでしょう。いずれにせよルバーチェの状況がつかめないことにはこちらも対処しようがありません。ちょうど今そのあたりを探ってもらっている最中ですよ。我らの頼もしい協力者に。インさんに。まあこういう状況にはうってつけのやつだろうな。 I thank you for noticing. It's imported, imported naturally. 今回の件とは直接関係ない話なんですが、あなた方は本当にキーヤをご存じないんですか？あ、ロイド、それは…キーヤですか？それは人名ですか？それとも暗号か何か？失礼。どうやら本気のようですね。一応例のオークションであなた方が保護した少女の名前であることは存じています。Funny thing that… 我らの協力者があなた方にちょっとした助言をしたこともね。そちらの奥の部屋には、兵友に流れた情報によると、その目で確かめてみるといい。オークションの最後に出品される川、その中にはルバーチェの立場を危うくする爆弾が仕込まれている。その情報は我々のもとに複雑なルートで届けられました。情報提供者は不明。結局掴むことはできませんでしたが、逆にそれが信憑性を。 Nomura in the distance screaming. そこで何のため、我らの協力者に確かめに行くよう頼んだのです。まさか爆弾の正体がそのようなものであるとは夢にも思っていませんでしたがね。ったく、どいつもこいつも知らぬ存ぜぬの一点張りかよ。仮にその話が本当だとして、情報提供者について何か心当たりはないんですか？さて、順当に考えるならばルバーチ側の関係者による裏切りが考えられそうですが、こちらに情報を届けた手紙といい抜け目のない相手ではありそうですね。いずれにせよキーヤさんについて我々が知っている事実はどうか信じていただけませんか？わかりました。さ
さて、ご質問はそれだけですか？ええ、いろいろと答えていただけて感謝します。概要については警察本部にも伝えてもご随意に。ねえロイドさん。はい。正直今回の襲撃は少々想定外の出来事でした。彼らの戦力とコネクション、そして思考パターンは読み切ったつもりだったからです。そして現状で彼らが思い切ったことをするはずがない、その予想が見事覆されましたですから私は今非常にワクワクしているんです。Oh, Sal. Oh, Sal. ここ数年私の見込み通りにことが運ばなかったことなど久しくありませんでしたから、これでようやく思う存分力と知恵を振るうことができるそんな喜びすら感じているところですおいおい、あなたはとんでもないです警察ごときに私の楽しみを邪魔されるつもりはありませんが、あなた方にだけは特別に機会を与えましょう。我々が本格的に動き始める前に何らかの解決方法を提示できるか。Oh yeah, 100%. He 100% subscribes to that. まいったな。ええ、いろいろと教えてくれたのは助かったけど、まさかあそこまで露骨に本格的な構想をほのめかすなんて。このままだと確実にドンパチが始まるだろうな。下手すりゃ今回みたいな市街地でしかも兵ゆえ本体からの増援の可能性ありですか。相当気な臭くなってきましたね。サオがああ言った以上、まだ猶予はあると思っていいだろう。いずれにせよルバーチェの今回の襲撃には不審な点、ヘイユエが本格的に動き始める前にいろいろ調べてみた方が良さそうだな。ええ、となると今日も各方面で聞き込みを。いや、やはりここは直接ルバーチェを当たってみないか。マジか。確かに以前も訪ねたことはあったけど、オークションの一件もありますし、さすがに無謀すぎるのでは。ああ、いくら手打ちの話があってもキーヤの件についてだけだしな。ただどうしても気になることがあってさ。気になること？あのガルシアの動向さ、何度かやり合って思ったんだが、そして手下もちゃんと抑えて統率している印象だった。確かに元は名の知れた両兵団の部隊長だったしな。普通だったら意味もない襲撃をやらせるとは思えねえが。昨晩の襲撃を彼が指示したのか、それとも手下の暴走なのか、確かに知りたい情報ではあるわね。だろ、ルバーチ商会の周辺を聞き込んでみるくらいで今から行ってみないか仕方ないわね。まあ周辺を聞き込む程度なら。しゃあね。 OK。やっぱり普段より見張りが多いみたいね。しかも想像以上に殺気立ってる感じだ。焦りと興奮、
警戒と不安、そんな感情がごちゃ混ぜに伝わってきます。間違いなくヘイユへの報復を警戒してるんだろう。しかし参ったな、あの様子じゃガルシアの動向を確かめるなんてとても。俺がなんだって。ガルシアロッシ、ちでかいくせに気配を消しやがって。てめえらが、あんなことがあったってのによくものごのごとこの場所に詰めたんだな。 The audacity. I love that word right now. 言い訳はしません。あなたたちとの手打ちについてはキーヤに関することだけですから。分かってんじゃねえか。手打ちの剣を盾に勘違いして乗り込んできたら叩きのめしてやるところだったぜ。物騒なおっさんだな。てめえらがこそこそと嗅ぎ回ってる理由は分かってる。だがその件について俺から話すことは一切ない。とっとと消え失せろ。一つだけ教えてください。もしあなたが武装した敵の本拠地を攻略するとしたら、正面から力任せで行きますか？まともな両兵団ならそんな作戦は絶対に立てねえな。可能な限り有利な状況に持ち込んで。そうだろう、刀身の息子。その名で俺を呼ぶんじゃねえ。だがまあ確かにそれが両兵の流儀ってやつだ。そうか、ありがとう、答えてくれて。おかしなガキだぜ。ただまあここから先は不用意に立ち入らない。Honest, Jaegers, honest, honest, honest. マジで死ぬぞ。なんだか少し様子が変だったな。張り詰めているようで。そうね。言ってることは物騒だったけど。さっきは感じなかったし、少し疲れているよ。Honest as in we're going to honestly kill you. 一体何があったんでしょう。らしくねえ面しやがって。その理由知りたい？グレイスさん、あんたもいい加減。それが記者魂ってもんよ。それじゃ。例によって例のごとくギブアンドテイクといきましょう。そこのジャズバーで待ってるから。どうするの？ Most of them aren't bugbear. まあ聞くだけ聞いてみよう。喋りすぎないように注意する必要はありそうだけど。 She can afford to exercise some. ですね。Grace and Grace do not seem to match up. お、来たわね。早速だけど、ヘイユへ襲撃について知ってることを喋ってもらおうかしら。事務所でザオ氏からいろいろと話を聞いたんでしょ。いきなりですね。というか、なぜ私たちがヘイユへを訪ねたことを知って。いや、朝一番で話を聞いて、ザオ氏に取材を申し込もうとしたら、Keep my fucking head out of this, you barbarian weirdo. どうしたもんかと様子を伺ってると、君たちが後から入っていくじゃないの。そうしたらダドリーたちが苦虫を噛みつぶしたような顔で出てきて、こりゃいろいろ聞いたと思わない方がおかしいでしょ。なるほど、そういうことでしたか。どちらにしても捜査上の情報を簡単に漏らすわけにはいかないのはご存知かとは思いますが。もちろん分かってるってば。だからギブアンドテイクじゃない。ガルシア氏についての情報。それは相変わらず美味しい餌をちらつかせてくるのがうまいよな。例のオークションの顛末もいろいろと聞いてるわよ。
ルバーチェがヘマをやらかして議長のご不興を買ったらしいけど、そのあたりの状況と合わせていろいろと知りたくない？はあ、わかりました。ただしサオシの話はすべて、そのあたりは了解してください。なるほどね。うん、思っていた以上にヤバい状況になってるわね。ええ、そうなんです。今のところはどちらも一般市民を巻き込まない配慮はしているみたいですが。いや、それにしたって今回の事件は唐突すぎるわよ。いくら真夜中とはいえ、うちの近くでの襲撃よ。しかも近隣には天下の IBC。 ええ、下手をすればクロスベルの金融貿易センターとしての信頼も揺るがしかねない出来事だと思います。そこなのよね、ポイ。こりゃ私が掴んだ情報もあながち嘘じゃないかもしれないわ。グレイスさんが掴んだ情報、話してもらえますか？オッケー、今度はこっちのターンね。実はね、マフィアの内部事情なんだけど、最近若頭のガルシア氏の統制が行き届かなくなっているって噂があるみたいなのよね。それは本当ですか？ちょいと信じられねえな。あの化け物みたいなおっさんに部下どもが逆らえるとは思えねえが。まあそうなんだけどね。ただ旧市街の一件についても、鉱山町の利権を狙おうとしたのもガルシア氏の指示じゃないらしいの。手柄を立てようとした下っ端が独断でした結果らしいんだけど、そうした若手ならではの暴走が目立ってきているらしいのよ。ふん。ちょっと待ってください。それでは昨夜の襲撃も若手の勝手な暴走だと？まあさすがにことが大きすぎるし、それはないとは思うんだけどね。ただそういう事情を踏まえると、ガルシア氏のさっきの態度はなんとなく理解できるんじゃない？確かに取り巻きもいなかったしな。ルバーチェ内を統制するのに苦労しているということか。でも例の会長さんの方は？聞いた話によると、オークションでの失態を取り戻そうと必死になっているみたいね。機嫌を損ねたハルトマン議長へのご機嫌取りはもちろんだけど、新たに自治州内の有力者を取り込もうとしているらしいわ。新たな有力者？端的に言うと共和国派議員ね。それに警備隊司令あたりとも。なるほど、兵友への政治的な影響を抑えるのが目的でしょうか？警備隊の司令を取り込んだのは武器の密輸を強化するためか？ま、そんなところだろうな。あとあのアホ司令はハルトマン議長の腰巾着って話だ。そっちに働きかけることで間接的に議長のご機嫌取りもしようとしてんのかもし。ええ、私もそう睨んでるわ。いやー、やっぱ君たちと話してると考えがまとまるわね。うんうん、情報交換した甲斐があったわ。正直こちらも助かりました。でもこうして整理してみると、やっぱり違和感を感じますね。違和感？どういうこと？一つ一つの行動については納得いく理由があるようですが、どれも場当たり的だし、組織として全く連携が取れていない気がします。俺がルバーチェに感じていたのは悪い意味での大都市ならではのスマートさだったんですが、それがほとんど感じられないんです。なるほど、言われてみればそうね。クロスベルというミラノなる木から甘い汁を吸うためのシステム、それを確立した組織にしては確かに場当たり的かもしれませんね。何かそのあたりを狂わせるような俺たちの知らない要素がある、そういうことかよ。あくまで勘だけどね。ヘイユエを襲った襲撃者の戦闘力も不自然に高かったみたいだし、ガルシアの奇妙な態度にしてもそれが原因じゃないかと思ってさ。
さすがはロイド君。鋭い読みをしてくれるじゃない。ねえ、警察をクビになったら、クロスベルタイムズに入らない I don't know if I could ever picture Lloyd as a journalist. そんで私と一緒にフューリッツァ賞を狙いましょう。いや、遠慮しときます。っていうか、演技でもないことを言わないでくださいよ。ところで、そのフューリッツァ賞ってのは何なんだ？確か、その年で最も優秀なジャーナリストに贈られる。すみません。ちょっと失礼します。はい。特務支援課、ロイド・バニングスですが。すまない、私だ。マインツのビクセンだ。ああ、町長さんでしたか。どうかされましたか？それが、今クロスベルのカジノハウスに来てるんだが、どうも様子がおかしくなって。様子がおかしい？一体、どうおかしいんですか？さっきからガンツが他の客とポーカーをしているんだが、妙に暴力的というか、物騒な雰囲気になってきて、すまない。とにかく様子を見に来てもらえないだろうか。Here we go。了解しました。カジノハウスですね。近くにいるのですぐに行きます。Another customer。ああ、よろしく頼むよ。マインツの町長さん。カジノがどうとか言ってたみてえだが。が、例のガンツさんが客同士の勝負で。え？相手の逆恨みでも買ったんでしょうか、うん、あの態度でバカ好きならいかにもありそうだな、うん、それは急いで様子を見に行かないとね。それじゃカジノにレッツゴーあれれどうしたの。いいえその、言っても無駄だろうから気にせずに行こう。There's no point in telling her not to go。来てくれたか、うん、ありがたい。それで、うん、ガンツさんと相手のお客さんは、ああちらの奥にある特別室で早くしないとガンツが相手に暴力を振るうかもしれない。ガンツさんが相手の逆恨みを買ったんじゃ。おーし、こいつでどうだ。ダイヤの9、10、ジャック、クイーン、キングのストレートフラッシュ、これ以上の手はねえだろうが。マジかよ、まさか最後の大勝負でそんな手で来るとはな。これが俺様の実力なんだよ。せこい手で何度も引き分けに持ち込みやがったが。Do I feel lucky? Let's do it.とっとと手をさらして。お、あ、何言ってんだ、負けたなんて。俺の手に勝てるとしたらロイヤルストレートフラッシュしか残ってねえんだぞ。そんなもんがそうそう出るはずが。残念。ファイブオブアカインド、しかもエースのファイブか。いやはや、まさかこの場面。ロイヤルストレートフラッシュを上回るかはルール次第だが、どっちにしてもストレートフラッシュよりは上なのは間違いない。ふざけんな、イカサメだ。おいオーナー、てめえ苦しやがってな。とんでもない、エイドスに誓ってありませんとも。それと私が見る限り、レクター様がイカサマを使っていた形跡もありませんでした。I have an even greater power, the power of Asspool. ルセ、そんなのが信じられるか。俺は最高の月と勘を手に入れたんだ。こんなふざけた野郎に負けるはずがないだろうが。お客様。おいおい、落ち着けよ。ま、勝負は時の運、あんたの運もここまでだったってことさ。ありえねえ、俺が負けるはずねえんだ。 You haven't seen his ass crap guns. あれを Here, have a Snickers bar. ギャンブルで負
けるはずが。ガンツ、いけない。負けるはずがねえんだよ。うわあ、話せ、話やがれ。落ち着いてください。なんだこの力は。ガンツ、どうか落ち着きなさい。おお、あんたらが元気した。されても。 He is so mad though。 相変わらずいろいろと怪しすぎです。へえ、面白い子ね。いや、知り合いっつうほど知ってるわけじゃねえが。 This is fine. This is indeed fine. で、ストレートフラッシュとファイブカードだと。おいおいおい、なんつう勝負してんだよ。いや、危なかったぜ。負けたら身ぐるみ剥がされる寸前だったんだけどよ。よくわからないけど、なんとか障害沙汰だけは回避できたみたいですね。話せ、話しやがれ。俺は絶対に負けるはずがないんだ。 I want to make a note. Gantz's voice actor is devouring the scenery in an amazing way there. Oh, エイドスよ。一体どうしてこんなことに。だらしないが気のいい。誰からも好かれる男だったのに。町長さん。Devouring and masticating the set pieces. Yep. しかしまあ、とんでもない暴れっぷりだったよな。まさか俺とロイドの二人がかりで取り押さえる羽目になるとは思わなかったぜ。ああ、正直ものすごい力だった。ねえ、これは率直な印象なんだけど、その人何か危ない薬でもやってるんじゃない？Overdosing on thin mints, the saddest fate. それは。マジかよ。あら。ロイド君とティオちゃんは私と同意見かしら。それはあまり滅多なことを言うつもりはないんですが、可能性はあるかもしれません。バカな、薬物なんてありえるものか。ただの普通の行員だぞ。そんなものに手を出すはずが。でもこちらに来てから半月近く経ってるんでしょ。相当ミラも儲けていたはずだし、そこにつけ込まれた可能性はないとは言い切れないのでは。いい加減にしたまえ。君はクロスベルタイムズの記者という話。憶測で記事を書いたりしたら厳重に抗議させてもらうぞ。なあ、別に記事にするつもりはないんですが。ビクセン長女、念のためガンさんの私物を確かめても構いませんか。ロイド君、決めつけるつもりはありませんが、いろいろと符合することも多いんです。あの暴れ方、凄まじい力、そして変わってしまった性格、過去いくつかあった薬物事件と似た。それに比べ物にならないくらいギャンブルの腕が上がったのも、薬のせいで知覚が異常に過敏になったせいかもしれない。 Maybe Gantz has been taking NZT. Oh waitそれで相手の心理を読み取ったり、勘が働いてたり。There's a reference for y'all. そうですね。It was bad and you should feel bad. That was bad and you should feel bad. There we go. ただ、私が賭け事をすれば、他の人よりも有利になるはずです。ティオちゃん。悪い、んなつもりじゃなかったが。いえ、気にしてません。町長さん、ガンツさんの名誉のことを気にするのはわかります。でも、もし本当に何らかの薬物だった場合、このまま放置しておいたら、どんな危険があるかわかりません。それは。中毒症状に後遺症。ええ、薬物による被害で。
わかった。資料が足りなかったようだ。ロイド君、お願いする。はい。これはそれはおお、エイドスよ。まさか本当にあったなんて。綺麗な色をしてやがるが、一体どんな薬なんだ。まだこの薬が Pills over here! Pills here! ひょっとしたら何か持病の薬かもしれないし。蝶々、ガンさんに持病は知る限りなかったはずだ。もちろん断言はできないわ。わかりました。この薬は一旦こちらで預からせていただいても。ああ、Thus it begins. よろしくお願いする。Yep. だがどうかことを大きくするのは。ええ、ガンさんの名誉には配慮させていただきます。ガンさん自身についてはそちらにお任せしても。ああ、任せてくれたまえ。もし目を覚ましたら改めて話を聞いてみるつもりだ。ええ、よろしくお願いします。それにしてもクロスベルで薬物疑惑とはね、珍しいこともあるもんだわ。そうなんすか。てっきりマフィアあたりがいろいろ扱ってると思ってたんだが。ところがどっこい、クロスベルで違法薬物ってのは何しろ他の犯罪とは違って周辺諸国にも広がりかねない影響力のある犯罪だからね。帝国や共和国からの圧力もあって捜査一課の手で違法薬物は厳重に取り締まられているらしいの。そしてルバーチなんかもその辺の空気は読んでるわけよ。そうだったんですか。そのあたりの事情は俺も警察学校で教えてもらいました。でもこの錠剤は青色の錠剤、見た目は綺麗な感じだけど、なんつうかやたらと怪しげな感じだな。ティオ、何か心当たりが。いえ、すみません、ただの気のせいだと思います。でもその錠剤一体どうするつもりなんですか。そうだな、俺たちだけで決めるのはちょっと Fermented Blue Satan Ganja Sniff What the hell。一旦戻って課長に相談しよう。ええ、それがいいと思うわ。変異への襲撃事件についても報告した方がいいでしょうし。マフィア同士の抗争に加えて I'm interested in this. 薬絡みの事件の可能性か。たく、とんでもなく忙しくなりそうな気がしてきたぜ。いやー、あなたたちと知り合って4ヶ月になるけど、ずいぶん成長したなって。お姉さん考えに浸っちゃうな。グレイさん、いきなりどうしたんですか。褒めても何も出ませんが。いやいや、マジな話、あなたたちには期待してるのよ。ロイド君のお兄さん、ガイ・バニングスと同じくらいね。そういえば前にも言ってましたけど、グレイさんは兄貴と知り合いだったんですか。私が新米記者だった頃、いろいろとお世話になったのよね。結局ガイさんの事件については迷宮入りになっちゃったけど、それでも彼の意思を継ぐ部署が警察にできてすごく嬉しかったわ、ね。ロイドのお兄さんの意思を。おっと、これ以上喋ると課長さんに怒られちゃうかな。私も取材があるし、今日のところはこれで失礼するわね。なあ、薬の件については勝手に記事にしないから安心して。それじゃ、バッハホーイ。たく、思わせぶりなことを言うだけ言っていきやがったな。はあ、ただでさえ考えることが山ほどあるのに。ですね。ロイドさん、ガイさんの話。ああ、いや、確かに気になるけど、どう考えても今は後回しだ。ヘイユへの襲撃、
ルバーチェの状況、そしてこの青い錠剤、一通り課長に報告した上でどうするか検討してみよう。はい、分かったわ。よし、それじゃあとっとと支援課に戻るとしようぜ。 All right, y'all. I think this is a good point to call things for the night. I am going to make a couple of stops first. All right. Call who? Call your mom. Oh, wait, sorry. No, in all seriousness, I call it a night. Consider it revenge for the D's nuts joke. During my poker match. It was well placed. It was very well placed. I agree. We're only going to upgrade one of these for now. Mm.
This is 116, defense 18. Let's look. That's actually pretty good too, so we'll upgrade that one too. Hashtag just one more. And we will save right here. And come back to this. I don't know what's happening this week. So this weekend I have to take my dad to have surgery. So I think I'm not going to be around Friday to stream. Because I'm working from home there Thursday and Friday. And I'll probably come home Saturday. So, as always, interesting that Lloyd just happens to carry an extra pair of Tompa around. So anyway, as always, if you want to be updated on it, he's been having cataracts. So he's having cataract surgery done. He's having it done to one eye. And then I think he has the other eye being done in January. So I'll probably do something similar then as well. It's troubling, but I mean, the technology is there to handle it very cleanly from what I read. So there's that. But with that said, I will probably post more details on Twitter. So thank you, Yotes. My Twitter account is at OMGFluffy. My YouTube channel is youtube.com/FluffyGaming. My TikTok is at OMGFluffy. I might actually just start posting my Tumblr in here because I've been doing stuff on there. Mostly posting fan art and memes. There is a Falcom meme account on Tumblr and it's so good. Hang on, I'll send it to you guys. I know I've posted from it today, so it'll be easy to find. Hang on. Maybe not today, but let's look. You get a lot of... You'll see a lot of fan art and stuff, though, from there. I forgot I... Hang on. I forgot I posted this. I'll send it to you guys. Because this is too good. There you go. It's not what I was looking for, but that's pretty great. Found it. Found the account. If it'll load, come on, you. There it is. I guess stuff is being weird. I mean, it looks like Discord or OBS is still running, so maybe Tumblr's just being weird. I don't know. Anyway. Anyway. Yeah, it looks like it's just Tumblr on my end. Anyway, I am going to use this point to call it a night. It is almost 1 a.m. I've got to go to bed because I work in the morning. I don't know if I'll stream tomorrow. Maybe I will. Maybe I'll do something random. I don't know. We'll see how I feel. So if I do decide to do anything different, I will post there on Twitter. I mean, as always, thank you guys very much. I hope y'all have a wonderful night.
I will see y'all in the next stream. There will probably be shenanigans on Wednesday. You don't want to miss out. Sleep well, y'all. Good night. Stay safe, stay healthy, stay sane.